K1 ドリーム99グランプリへと続くトーナメントの第2弾、プライドの強豪選手ボブチャンチンとホースト、勢いに乗るグレコと最強アーツの対決と、まさにドリームマッチ目白押しの大会となった。このボミスは左利きということで、左のパンチも右のストレート食らってきた。さあステファンネコダウンかダウンかダウンを取りました。もう一度右狙ってますね。ダメダメ、ノックアウト。ステファンネコ1回戦完璧な形で突破です。言ったんですけども、本当に初期の K1 の荒々しさって持ってる選手なんですね。あっと、いきなりカークッドウォーカーからダウンを奪ったか。いなりシリルアビリーから下右のローキック、はい、もう一回キラキラしたカークッドウォーカーから立ち上がり、いきなり右のローキックダウンを奪いました。立ち上がり、すごい立ち上がりだ。シリルアビリーで復活、マルセイユの悪道恐るべし。そのくらい評価してますね。ローキックは効いてますよ。あ、右ストレート。すごいストレートだ。おお、いきますね。服。そうですね。スタイルがね。あ、右の右ですよ。右ですよ。右の右。そして膝。ワンツーからの膝とブロックの上から来ましたね。そうですね。あ、右のローキック。ベナゾーズ。あの1週間前ぐらいに私見たんですけど、あの顔に青タン作る両面離すほどのスパーリングやってるんですよね。おー、右フック。本戦出場が決まります。対戦するはステファン・レコとシビル・アビリーです。レコ選手が1回戦でちょっと決まる、右のストレート、右ストレート決まりました。立ち上がりステファン・レコの肘から右のストレートが炸裂、カウント合わせましたね。さすが優勝候補の筆頭。立ちはだかるのは初参戦のシビル・アビリー。あっと右、いい右ですね。ボクシングテクニックがすごいですね。あと効いてますよ。踏み込みがもし入っていればシリルアビリー2度目のダウンということになったかもしれませんが、さあ第1ラウンド時計が進んでいく。ステファン・レコがここは一気に勝負に出るか。シリルアビリーがノートを背負いながら左のミドルキック、いいですね。応戦するシリルアビリー、家を買うんだって言ってましたから、この試合に勝った後のことまですでに考えている。シリルアビリーが前に出る、左の膝、左の膝、そして左のブローボディに入る、右の膝、右のフック、ステファン・レコが追い込まれる。ガードを絡めるステファン・レコ、右のフックはステファン・レコ、ステファン・レコもしかしポジションを入れ替えた。レコも上手いですね。左のローキックはシリル・アビリーです。逆にステファン・レコがロープを背負わせる。ちょっとアビリー効きましたね。右のフック、ステファン・レコがスタート。それとハングリーなんですね。フランスで本当にハングリーの中で生活して、もうこれで K1 で自分がのし上がるんだというそのね、気持ちがファイルできます。右のストレート、ステファン・レコ、さあ打ち込む、打ち込むコンビネーション、シリル・アビリーは耐えるか。いやー、レコ選手うまいですね。右フック、倒れませんね。シリル・アビリーが間一発距離を取ってかわしますが、さあ両手を高々と開けたステファン・レコ、左のストレート、一気にいく。残り間もなく10秒ですが、さあ時間がありません。ここで試合終了。安定の結果はステファン・レコ、10月大阪で開催される K1 グランプリ本戦出場への出場権を勝ち取ったのはステファン・レコということになりました。うわーっと、チーム・アンディの戦いでした。右フック、右フック、さあファイナルラウンド、ベラゾーズ大きなアッパー、7ラウンド目ということになります。なんかきつそうですね、2人とも。残り1分です。あー、サミル出てきた。さあここまではほぼ互角でしょう。さあ1分間、右のフック、ジーヨがガードを作る。手数では今狙われるんですね。さあジーヨどうする。時間がありません。ラッシュてますよ。最後の気迫、最後のラッシュ、ベナゾーズ。だと技にキレがありますね。キレですね。ああ見せました、そのキレです。しかし返します、右のハイキック、レコ。ボディー、肌に染みてますよ。これ戦うことが大好きって言ってました。片方のレコ選手はですね、右すねを負傷しながら見事にこのトーナメントの頂点に立ちました。